こちらはサムイ島旅行の前半で宿泊するホテルユーサムイ。本日より2日ほどお世話になります。ここはホテル前の外観です。こちらのエントランスを通って受付に行きましょう。一本道の先に木がありますね。この木何の木、気になる木。この右側が宿泊ルームと、そして左側が受付となります。ホテル全体が白を基調としていて、とても明るい印象を受けますね。こちらは受付ですが、ソファーもあり、ゆったりと過ごせそうな、ゆったりどころかもはや寝てますね。こちらは宿泊をするお部屋です。1階なのでプール直結です。部屋はそんなに大きいわけじゃないけど、プール、庭がもうすぐ近く、窓を開けたらすぐ行けるのでアクセス良好です。ドリンク系のアメニティはこちら。お水、コーヒー、お茶系は追加料金なしで飲むことは可能です。次はプールを覗いてみましょうか。どのようなプールか動機がムネムネ。いいじゃん、プール遊べんじゃん。でしかも向こうはすぐ海。いや最高だな。初めて宿泊しに来たユーサムイです。外の共用のプールもあって、天気も良くて最高ですね。隣にカフェもついてるから、飲みながらプールで遊んでっていうのができて、かつ海もすぐそこだから、どっちでも遊べるな。いや最高。プールの浅い部分に少し浸っているビーチチェアからの景色をお届けします。若干雲が出てきてしまいましたが、ビーチチェアに横たわりながら当たる風が最高に心地よくて、時間の流れを忘れさせてくれるような、それは何かに例えるのであれば、海とヤシの木の組み合わせも非常に陽気かな。まったり最高です。こちらはプール横のバー。プールで少し泳いだ後にこちらで一杯引っ掛けるのもありですね。さてさて、これからサムイ島の観光スポットの一つであるフィッシャーマンズビレッジへと向かい、ビーチにあるレストランココタムスでお食事をいただこうと思います。移動は乗り合いタクシーであるソンテウを利用し、フィッシャーマンズビレッジへ向かいます。無事に値切り交渉が済んだのでソンテウに乗り込みました。ソンテウやトゥクトゥクなどを利用する際には値切り交渉することをお勧めいたします。ドライバーさんは商人なので値引きを相談すると断ってきたりもするのですが、やはりお客さんを見つけたいので、なら他を探しますねという風に伝えると、じゃあいいよ、その値段で乗ってきなとラピュタの道路みたいな感じで快く承諾してくださる方が多い印象です。もちろん断られることもあるのですが、断られた時は気持ちを切り替えて次の乗り物が来るのを待ちましょう。ちなみに座席はクッション性があるのですが、道路によっては振動や衝撃がガンガンと来るところがあるので、ジーニーのいたずらと勘違いしないように気をつけてください。海が近づいてきましたね。ここからそれほどは遠くなさそうですね。はい、ということでフィッシャーマンズビレッジに到着しました。このフィッシャーマンズビレッジはポプットビーチの海岸沿いに位置しており、多くのお店が立ち並んでいます。なんだか奥側を見ると
少し日本の街並みと似ている。この電信柱が出ていて、電線が上にあるところもすごく日本っぽい。わちゃわちゃと言いましたが、これからココタムスというレストランへと向かって歩きつつ、フィッシャーマンズビレッジを散策していきます。お店が多く並んでいますが、どのようなお店があるのかチェックしていきましょう。左側にあるお店はマッサージ屋さんですね。タイにはチップ文化もあり、マッサージを受けた際には対応してくださったお店の方にチップを渡すことがありますが、これはマストではありません。あくまでも満足のいくマッサージであればチップをお渡しするという感じです。基本的には熟練の方々が対応くださるので、そこまでひどいケースはあまりないかと思われます。ただ万が一マッサージが微妙だった場合は払わなくてもいいということも覚えておいてくださいね。今いくつかお店を通り過ぎましたが、やはり服屋さんが多い印象ですね。タイは南国なので暑さ対策が取れるような涼しげな服なども売っています。記念に購入してタイ旅行中に着てみるのもいいかもしれないですね。奥には海が見えてきましたね。ここは海の見える街ですね。先ほどの角を左に曲がりました。パンを加えたことぶつかるのを期待していましたが、何も起こりませんでしたね。ここの通りをずっと進んだ先に今向かっているレストランがあるので、もう少々散策にお付き合いください。やはり観光地なので外貨交換所は至るところにありますね。ちょっとレートの確認はできていませんが、このようなザ観光地ではやはりレートは高くつくのかな。旅行者としてはできるだけレートのいいところで外貨交換したいものですよね。右側にはまたマッサージ屋さんが出てきました。これだけマッサージ屋さんがあるとどうやって差別化できるのかとても気になるところですね。あ、トヨタ車だ。お魚屋さんもありますね。やはり島なので生きのいいものをいただけるのでしょうね。お、こちらにもマッサージ屋さん。ちなみにマッサージに関する情報ですが、太ももの筋肉は体全体の筋肉の 70% を占めており、心臓から遠いこの筋肉をほぐすことで、あれちゃんと編集でガラスに反射した自分隠せてるよね。続きが気になる。しょうがない。でも言わないぜ。ワイルドだろう。かくん。あら、自家製ココナッツアイスクリームですって。あらやだ、絶対に美味しいじゃない。少しずつ海辺に近づいているからか、若干雰囲気が変わってきましたかね。時間的にも夕暮れ時なのでいい雰囲気になってきている気もします。とか言ってのんきにいい雰囲気に浸っていると事故に巻き込まれるので気をつけないと。いや、そんなお手本的な脇見運転ある？全然前見てなかった。どこにいても事故に巻き込まれる可能性はあるので気をつけたいですね。良さげなパブがあります。あ、ハッピーアワーもあるみたいですよ。節約旅行には最高ですね。お、ここは昨年寒い観光で立ち寄ったステーキ屋さん。金額はさすがに観光地価格ですが、ボリューミーで満足感を得られるステーキをいただくことができるのでおすすめなお店ですね。おー、映えスポ。綺麗な壁画ですが、それよりもこの黄昏加減が気になってしょうがない。映えスポットと理解はしているのに写真は撮り忘れたよ。ここのレストランも雰囲気良さげ。
店内もあるけど、外側でもお食事をいただけるようですね。海風が心地よさそう。外側と言ったけど違う店だわ。10分くらい歩きましたかね。そろそろ着くと Google マップ大先生が示してくださっているのですが、この右側にあるお店が目指していたレストラン、ココタムス。こちらはサムイ島で人気のイタリアンレストラン。人気料理は石窯で焼かれるピザ。さらに魅力なのはピーチ席があるところ。砂浜の上に置かれている大きいクッションに座り、海風を感じながらお食事をいただけます。この後、まずは上のフロアでお食事をし、その後にビーチ席に移って夕暮れのビーチを楽しみたいと思います。もうお腹もペコペコなので、早く美味しいピザを食べて幸福感を得たい。こちら側も同じ店舗のようで、座席数は結構ありそうですね。ブランコ型のチェアもあっておしゃれすぎるでしょう。んで、受付はこちらではなかったので戻っております。ここの階段から2階に上がるようなので、上のフロアに移動していきます。こちらが2階席。海を見渡せる場所でお食事をいただけます。海に浮かぶ小舟もいい演出ですね。日頃からこのような場所でご飯を食べたい。少し前に出てビーチ側も覗いてみましょうか。黄金都市シャンドラからの景色がこちら。夕日が砂浜に当たり、良い演出をかけています。さすがにこれだけ海に近い場所にあるレストランは初めてなので、後ほど下のビーチサイドに行くのがとても楽しみです。いやー、海と夕日の組み合わせって最高ですね。ぼーっと眺めていたくなります。まずはドリンクから。ポルポラというジンジャーエールとバタフライジュースに蜂蜜とライムが入ったドリンクです。これは映える。別途オーダーした料理はもう少し時間がかかるようなので、通常の時間軸からずれたスローライフをエンジョイするために、自身にスローのデバフをかけたいと思います。おや、小さなお客さんだね。お腹すいたのかい？ナウシカのセリフ言えば来てくれるかな。ほら、怖くない、怖くない。ということでお食事タイム。まずはハムピッツァから。ハムの塩味が絶妙に美味しい。次は揚げイカ。ビールが飲みたくなる。サックサクで最高。こちらは海鮮系スープにパンをディップして食べるやつ。これはその味はなんだかわからないけど美味しい。というわけで今回はサムイ島にて人気観光スポットであるフィッシャーマンズビレッジへと行ってきました。ビーチ近くでビーチを眺めながらいただくお食事も最高でしたね。次回はこちらのボープットビーチにて行われたナイトショーのご紹介と、夜のフィッシャーマンズビレッジの雰囲気をご紹介していきたいと思います。日中と夜とで異なる街の顔をぜひお楽しみくださいね。では本日の動画はここまで。こちらの動画が参考になりましたら高評価およびチャンネル登録のほどよろしくお願いいたします。また動画への感想などお気軽にコメントいただけますと幸いです。ではまた次の動画でお会いしましょう。ポップガンマイ。